悲しみの向こう、片柳宏。5月26日、精一杯に。人生の目標を見つけ出し、目標に向かってまっすぐ生きるのは立派なこと。はっきりした目標を見つけられないまま、目標を探し求めて懸命に生きるのも、それと同じくらいすごいこと。精一杯に生きている、そのこと自体に価値があるのです。